お笑い芸人のアメミヤとユツティが、今日15日、深夜1時チルダ、一部地域除く、に放送。されるテレビ朝日系バラエティ番組、EXD44、で、コンビ別れした元相方との再結成を目指す。EXD44 に出演するアメミヤイコールテレビ朝日提供今回は、現在はピンで活躍する元コンビ芸人が、かつての相方を説得し、一度限りの再結成でネタができたら賞金10万円を獲得できるという企画を実施する。最初の挑戦者は、若チコ若チコのフレーズで大ブレイクしたユツティ。かつてコンビ、マンブルゴッチを組んでいたが、ラッパーになりたい、と違う道を選んだ元相方を説得する。しかし、出るメリットがない、と言われてしまったユツティは、どんな手を使って口説き落とすのか。もう一人の挑戦者は、冷やし中華始めました、の歌ネタでおなじみのアメミヤ。15年前に喧嘩別れして解散したコンビ、ノンストップバスの元相方は、アメミヤのお願いを聞いてくれるのか。本記事は掲載時点の情報であり、最新のものとは異なる場合があります。